体力的な不安もあって、そうだ、お姉ちゃんがすごい怪我したりして、そうそう、やっぱりちょっと体力つけてないと怖いねってなって、おばあちゃんになった時が怖いね。楽にはなる。肩はずっと痛かったけど、もう今はちゃんと上がります。ありがとう。でも時間が早い。なんか喋ってるおしゃべりもおしゃべり楽しい。あっという間に体がほぐれる。ほぐれるね。体幹が大事なんだなっていうのはなんか気づきもいっぱいあるよね。どっか痛くなった時とかに相談できる。痛くならないっていうの大事だなと思う。本当に自分の体の癖がすごく分かって使い方とかを教えてもらえるから、普段の生活にも取り入れられるようなことを教えてもらえるし、意識をする。ね、普段はいかに意識せずに動かしているかっていうことは教わる。なるほどなってね、思うこといっぱいある。